月のフレッシュマンは阿蘇市宮地にあります鳥宮にお勤めの男性ご紹介します。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい。まずお名前と年齢を教えてください。道光直樹26歳です。はい。お住まいはどちらですか？今赤水に住んでます。道光さん、もともと阿蘇市のご出身ですか？もともとは、鹿児島ですね。はい。なるほど。またどうして阿蘇市に？いやちょっと鳥宮のうちの社長にヘッドハンティングされて、はい。でもお仕事疲れてもうどれぐらいが経つんですか？今年で5年目ですね。はい。鳥宮のお仕事いかがですか？結構楽しんでやってます。はい。何をこう専門にというか任されてるんですか？肉の加工ですねをメインでやって、営業だったり、はい、そちらをやらせていただいてます。はい。まあ、道光さんといえばWebTV の、ね、動画にも何回か登場いただきましたし、非常に明るいイメージがあるんですが、皆さんの反響といいますか、お客さんとか、はい、結構人気者なんじゃないですか？いや結構まあ、いろいろカラオケだったりそういうところでも歌ったり、もう知らないところに行ってワイワイガヤガヤしてですね、もう鳥宮のお兄さんって結構言われるからですね、なんでかなと思ったらウェブのその映像のせいでかって今分かりました。お仕事も5年目ということですが、はい、まあ、どんなところが楽しいですか？やっぱりその自由にやらせてもらってるっていうのがですね、まあ、一番楽しいなって思うこと で自分でその仕事をこうした方がいいんじゃないか、ああした方がいいんじゃないかっていうこともですね、もう直接伝えられる環境にいるからですね、それでやりがいは感じてます。はい。じゃあ少し個人的なこともお伺いしますが、26歳、はい、結婚願望は？結婚願望はあります。はい。目標いつぐらいまでにしたいとかは？20代までに。じゃあどんな女性と？やっぱり靴のかかとを踏まない女性がですね、いいですね。ね、たくさんいらっしゃると思います、かかとを踏まない女性ね。もうストライクゾーン広く構えていらっしゃるということで、はい。じゃあそのかかとを踏まない女性と阿蘇市デートするならどんなとこに行きますか？いや、もうカフェ巡りがしたいですね。カフェがお好き？カフェ、もうコーヒー大好きです。でもうコソコソってデートしたいですねまあ人気者だからですね、目立つかもしれないですね。はいじゃあ最後にこちらのカメラに向かってお勤めの鳥宮 PR をお願いします。うちの阿蘇鳥宮はやっぱり馬肉を使ったバロッケが有名なんですけど、ちょっと阿蘇の赤牛を使った赤牛の串焼きだったり、高菜を使った高菜餃子だったりですね、いろいろもう阿蘇の特産物を使った商品たくさん取り揃えてるんで、もしよければもう気軽にお店に入ってきて、もうそこでテイクアウトもできますし、食べることもできるんで、ぜひ食べていってください。はい、ありがとうございました。では最後にですね、私と一緒にあちらのカメラに向かって道光さん左ピースでフレッシュマンで決めポーズお願いします。はい、はい。今月のフレッシュマンは阿蘇市宮地にあります鳥宮にお勤めの道光さんご紹介しました。では行きますよ、せーの、フレッシュマン元気